デモクラシータイムズをご覧の皆様、こんばんは。目黒敦子です。長い人で10連休という今年のゴールデンウィーク、この中には、時代が平成から令和へと変わりました。皆さんはいかがお過ごしでしょうか。さて、今週も日刊現代で振り返っていきたいと思いますが、今回の担当は編集局長の黒肘祐介さんとスポーツ編集部長の森本圭司さんです。よろしくお願いいたします。お願いします。5月1日令和ということになって、結構なんかお祭りモードというか、なんかみんながこうなんか、ね、ワクワクしてる感じがありますよね。年末年始みたいな感じもありますよね。そうですよね。行く年来る年みたいな感じがあって、はい、あの渋谷に、はい、あのスクランブル、はいはい、それにその30日の深夜から1日にですね、はいはい、記者とカメラ取材に行ったんですけど、はい、やっぱ大騒ぎだったみたいですね。小雨降ってたんですけども、結構雨の中でしたけど、みんな傘さしてずっとね、それでカウントダウンをして、はい、令和コールが始まってですね、はい、雨の中来るかと思ってやっぱ来るんですね。そうですよね。でも結構今回はあの集団が終わる前にみんなさっと引けたっていうようなことので、ね、みんな結構現実的だななんて思いながら、ね、見てましたけど、はい、はい。そしてこの現代では、経済効果3兆5000億円というような話がついています、はい、あの1日の朝10時からデパート百貨店では、はい、その振る舞い酒とかですね、はい、令和って書かれたアンパンですか、ね、そこにやっぱ行列が起きたりとかですね、そこも取材に行ってきたんですけども、はい、もう物がある動くとやっぱりそこに消費が生まれるっていうのが、やっぱりそこに足を運ぶだけで交通費使うとか、はい、行けば何か行楽地で食べるとか、もうあの高速道路もかなり渋滞あるみたいですけど ね、はい、で特に今回はその令和グッズとか関連ビジネスが結構盛んでですね、うん、はい、いろんな資産があるんですけども、関西大のですね宮本先生はですね、だいたい2兆1390億円あると、はい、であと経済評論家の杉村さんはですね3兆5000億円あると、はい、まあいろんな資産があるんですけど、うん、まあ一つはグッズが売れるっていうことがありますよね、はい、でもう一個は10連休なんでどっか行くっていう、行けば、まあ、もちろんそこでお金も落とすことになりますしね、はい、物も買うとかですね、はいはい、10連休あるとどっかやっぱ子供連れてけって言いますもんね。そうですよね。そうだからなんか何も予定がないと結局ずっと飲んでいるというのになりかねなくてね、外食すれば外食したらお金かかるし、はい、っていうこともあるん で、はい、でなんとなくその前回の平成に変わるた時っていうのはなんか自粛ムードがあったじゃないですか、うん、はい、やっぱりあの、ね、天皇の崩御を受けての平成だったので、うん、やっぱり結構本当に皆さん自粛してましたもんね、うんうんうん、今回はお祝いムードがあるんで、うん、パッと使っちゃうっていう、ね、こともあるんじゃないか、はい、あとそのすぐに始まるわけじゃないんですけども、これに伴ってその紙幣が変わるっていうこともあってですね、うん、まあまだ5年先なんですけども、うん、それが合わせてですね、その短縮金がこの先出てくるんじゃないかと、その令和の長いスパンで考えた場合にですね、はい、いろんなあの経済が動くんじゃないかという資産なんですよね、はい、この締めは、はい、はい、ただやっぱりその年末には暴落するんではないかというような懸念もされているようですね。そうですね、もともとそのこの10連休あるので、うん、はい、あの株価はみんな心配ではあったんですね、はい、まだ終わってませんけど、ね、海外で大きなことがあると、はい、その株式市場閉まってるんで、はい、一つはその10連休の間に何かと壊れるなって思ったんですが、うん、もう一点はその10月に消費税がありますよね、はい、で消費税が 8%、10% あれば、はい、前回の 8% になった時も5から8になった時も落ち込んだんですよね、はい、だから景気悪くなること分かってるので、まあ、もちろん安倍政権はその景気がですね急に悪くならないように手は打ってる、はい、2兆円のですね、はい、あの政策打ってるんですけども、うん、それもやっぱりね、いや実際にこう 80% から 10% に上がるっていうと、だって1割が税金なわけでしょう、うん、そうなると、うん、なんかこうひしひしとこうなんか感じる部分ってありますよね、こう消費する中で。今まで1980円で買うでしょ、はい、8% なんか分からないじゃないですか。でも 10% で198円ですぐ分かるんで、そうそう、もう計算が早いだけになんか、うん、あそこまで取られちゃうのかっていうところ、そう、それちょっとね実感がある、そうそう、うん、はい、だからその萩生田さん、安倍さんのね、うん、安倍総理の側近である萩生田さんが消費税を先送りする可能性がありますよと、うん、その時は解散しますと言った、はい、だからまだあの本当に消費税を 10% にするのかどうかっていうのはね、うん、いろんな人の中で、ね、はい、あの延期かもというようななんかこう期待感をみんながちょっと持ってしまったところありますよね、あの萩生田さんの会見でね、はい、だからレジをどうするかって準備は進めてるんだけども、はい、どっかでやらないんじゃないかとかね、はい、
やらないでほしいなと思ってる。そうですよね。あの 8% になった時も 10% というのが見えていた 8% だったので、うん、こうあのメニュー表とかに 8% の消費税分とその先にもう一個 10% の分をかけるようなスペースを置いて作るんだよなんて、うんうんね、あの言ってましたけど、でもここまで何も2回先送りしちゃってるんで、はい、あ景気悪くなる、はい、政権安倍政権としてもですね、うん、まあ参院選の前にあの、ね、やることあの、はい、やるかやらないかっていうのはね、はい、決める可能性もあるんですけどもね、うん、選挙控えてるから、はい、なおさらじゃないかなと思うんですよね、うん、あとね意外だったんですけども、これ大蔵省、まあ、財務省でしもですね、はい、出身のですね国会議員と話したんですけども、うん、あの今回 5% の還元をするじゃないですか、ポイント還元っていうんですかね、はいはいはい、キャッシュレスでやって、でこれを多分永遠とやめられないんじゃないかって言うんですよ。でつまり、5% から 8% で 3% 増税しただけで景気があんな悪くなったわけですね、はい、だから今回 5% 還元するんですけども、はい、還元やめた瞬間に 5% 増税になるわけですよ、うん、5% の増税ってのはそうダメージあるんで、はい、その 5% の還元って期間決まってるんですけども、永遠に多分やめられないんじゃないかって言うんですよね、うん、でやめないってことは消費税の税収が上がってこないわけです、はい、そうですね、上がってこないと何のために消費税とかわからないっていうんで、これ大蔵省出身の国会議員がこれから筋が悪いと、うん、でこれ国会でも質問してるんですけどね、はい、その 5% 本当にやめるんですか、はい、やめられるんですかっていう、だからそういうことも考えると、この今回の安倍政権が考えてる 10% の消費税アップっていうのは結構ね、うん、後々大変なことも考えると、そうです、ね、もう一回仕切り直しという声がですね、はい、出てくるかもしれないなと。そんな風になったらちょっと嬉しいですよね嬉しいですよね、はい、はい、さあそれでは続いての話題ですが、今年ジャイアンツの成績がいいですね。そうです ね、 ねなんででしょう。いやこれ1番2番がいいからじゃないですか、やっぱね。いやそれでなんか、うん、あのなんてこう、いや、やっぱり原監督ってすごいのかなみたいな感じはちょっと思ったりもしちゃったんですけど、去年、ね、はい、まで由伸監督が率いてましたけども、3年間でまあ2位4位3位、はい、まあ、あの優勝できずに、はい、まあ、優勝できずにというか、まあ、優勝争いにすらほとんど絡めないで、うん、ずっとね広島が強すぎちゃって、ね、でまあ、今年その丸選手が加入したとはいえ、はい、それほどそのなんだろうな、あの出場してる選手の顔ぶれがまあ変わったわけでもないし、うん、はい、なのにこの原監督に変わった途端にですね、うん、首位キープというのは、はい、まあ、結局その監督のあれが大きいのかなと、大きいのかな、由伸監督って結局何だったのかなという、うん、まあ、素朴な疑問が湧いてきてですね、原監督が辞めるって言ったから由伸そうなんですよ、もともとは ね、 ね、戻ってくんのかよみたいな、その経験がないままですね、はい、半ば押し付けられる形でですね、うん、まあ、本人は現役やるつもりでしたから、はい、 そ、 うなんですね、それをまあね無理やりこう監督になってから気の毒な部分はあるんですけども、はい、やっぱりこう由伸監督と原監督の去年までのと今年の野球を見てると、やっぱり監督でだいぶ変わるのかなという印象を受けてる人は、うん、まあ、多いんじゃないかなと思うんですよね、はい、でまあ、あの平成のほぼ最後にですね、まあ、そういう素朴な疑問、まあ、いろんなちょっと巨人の選手とかですね、はい、今あの首位を争っているヤクルトの監督選手になんかにですね、うん、巨人がどう変わったかっていうのをまあ聞いてみたのがこの記事なんですけどもね、はい、あの一つね、原監督の野球の特徴を挙げると、まあ、よく動く、うん、あの3番の坂本勇人にですねバントさせたりですね、はい、あの新外国人のビアヌエバにもバントさせたりですね、うん、要するにそのチームが勝つっていうことを、うん、のためには、はい、その主力選手でも、はい、そう、まあ、ある種のこう自己犠牲を払って、はい、勝つという目標のために一丸になってやんなくちゃいけないんだよっていう、うん、まあ、そういう意識づけ、はいはい、これはまあ、あのうまいなという気はしますね、うん、由伸監督はあの、まあ、チーム内でもですね、まあ、我慢強い監督だって言われてたんですけど、はい、それまあ実はあの裏を返せば全く動かない監督だというふうに言われていて、うん、ピッチャーのことも含めてですねコーチに、まあ、言い方悪いですけど丸投げ、うん、
して攻撃のサインに関してもですね、改めて今回選手に聞いたらですね、攻撃のサインにしてもこれが果たして吉野監督からサインが出てるのか、うん、ヘッドコーチの村田コーチからね、はい、サインが出てるのか、はい、やってる選手もちょっと分かんないというようなぐらい、まあ吉野監督はあまり動かないというイメージが、ね、はい、やっぱりチーム内でもあって、まあ、それがこうガラリとですね積極的に動く原監督に変わって、はい、まあ、今それが多少やっぱり、うん、チームに勢いを生んでるかなという気はしますよね、はい、もうお中継見てると、うん、何が楽しいかって、うん、コーチ陣がちょっと前の現役選手だった人たちが多いじゃないですか、うん、吉村さんとか、まあ、後藤とかも、うん、なんか水野とか元木とか宮、もうさその動きを見てるだけでプッとなっちゃって結構そこら辺も面白くてつい見ちゃうんですけど僕もあの当時巨人担当として取材してた人たちがみんな今コーチになってるんで、元木がこうサインを送るじゃないですか。で元木がやることでなんか本当にこう癖者みたいなやつがずっとあって、あの中でなんか変な指示本当はしてんじゃないかなとかっていうようなこともなんかいろいろ考えちゃったりとかして見ちゃってます。あの元木コーチがですね、選手にですねボールから目を離すとかですね、もう一球に集中しろとかですね、そういうことを言ってるのも、まあ、私からするとはぁーってなるかなと。この前本人にもその話はちょっとしましたけど選手とコーチは違うんだって言ってましたよね。あ、やっぱ違うんで、そうですね。亀井選手がね、はい、今頑張ってますよね、はい、36歳、で亀井選手に聞いたらね、まさに今メゴさんがおっしゃったようにね、うん、まあ、丸が来たこととかね、はい、原監督になったこととかもちろんそれも全部あるんだけども、うん、亀井が考えて一番大きいのはやっぱり、ね、元木コーチと宮本コーチの存在が大きいと、うん、やっぱり彼ら2人が、はい、まあベンチでね、うん、選手より大きな声張り上げて、うん、とにかくこうムードを作るのがうまいというんで、はい、まあ、そういうムード作りがですね、こう一つ、ま、もう一つそのチームの勢いを生む要因の一つになっているというふうに亀井選手は言ってましたね、うん、やっぱりそうなんですね。ただ、うん、まあ原監督になって変わったことっていうのはいろいろあるんですけども、結局ねやっぱり今回その丸もそうですけども FA で住谷を取ったり、うん、そのビアヌエーバとかクックとか、はい、まあ、まだ一軍に上がってませんけど岩隈とか ね、 ああ、そうですね、中島とか、はい、とにかくまあ総額40億円と言われるその補強をしてですね、はい、これまあ今まで清原選手、ヒルマン選手を取った時とか杉内選手、はい、村田選手を取った時とか小笠原選手を取った時とかより規模としては大きな補強を、うん、はい、まあしたんですよね、うん、でやっぱりそれも一つ、まあ、大きな要因かなというふうに思いますね、はい、うん、吉野部監督の時はその求めても、監督が求める、戦力補強をしてもらえなかったり、うん、監督が望まないような外国人を取ってきたりということで、はいはい、そういう戦力的にも、まあ、うん、吉野監督の場合はちょっと不遇を囲ったところはありますしね、うん、まあ、その丸選手にしてもですね、もともとその取りましょうと言ったのは去年の吉野監督で、それがまあ引き続き吉野監督が辞めても、はい、原監督になってもまあ引き続きとして、うん、まあ、取ってきたわけですから、うん、まあ、チームの中にはあのままね、うん、もう1年今年吉野監督がやってれば、ね、はい、また違った結果が出たんじゃないかなという声も、はいはい、チームにはありますね、はい、まあ、でも若手のね、やっぱり岡本選手とかもすごく頑張っていますよね。そうですね、はい、まあ、その新令和記念号ですね、でまあ、その新時代の、まあ、これから象徴的な存在になるんじゃないかということで、まあ、巨人の岡本選手22歳のインタビューを、まあ、はい、させてもらったんですけどもね、まあ、去年4年目ですか、で史上最年少で3割30本100打点、はい、でまあ、押しも押されぬ4番に、うん、成長したんですけどもね、彼はまあ入団した時からですね、ものすごいそのとてつもなく素材がいいと、はい、いうふうに注目されていて、今2軍3軍の巡回コーチやってる内田コーチっていうのがいるんですけど、うん、まあ、広島でですね、はい、前田智則とかですね、はいはい、まあ、数々の、タイトルホルダーをですね、はい、育ててきた名伯楽なんですけど、内田さんに以前話聞いた時は、岡本が入団した1年目に初めて見た時に、これはちょっととんでもない選手を預かったと、うん、で彼を一人前にできるかできないかで、
要するにまあ自分にそれはかかっていて、はい、うん、こんなにそれに対してプレッシャーがかかったのは初めてだっていうぐらい岡本はすごいと素質があって言ってたんですよ。そうですか。でそれがまあ去年、まではですね、うん、一昨年までですか、うん、なかなかたまにそのチャンスもらってですね、はい、1軍に上がってきても全然打てない、でまた2軍に逆戻りみたいなことを繰り返していて、はい、本当にこうなんか4番を打てるような素材なのかなというふうに周りは思ったんですけどね、ようやく去年、はい、何が変わったのかね。やっぱりね、まあ、その内田コーチがそれだけ言うだけあって、まあ、素材素質としては高かったんだけども、うん、やっぱりそれに多少まあ技術が追いつかなかったこともあったし、一昨年までは、まあ、ポンと1軍に上がって、3打席4打席5打席凡退するとまた2軍に落ちるっていうことで、うん、まあ、とにかく結果をが欲しい、はいはい、結果が欲しいということで彼の、まあ、持ち味は長打力ですけど、うん、それが当てに行くようなバッティングをして、あ、まあ、ボンダー結局こう空回りしてしまったというところなんでしょうかね、うん、っていうのが、まあ、あれですよね。ただその去年は吉野監督がもう1年間4番で使うということで、うん、まあ、途中からですね、はい、もう一度据えたら動かさないという、ことで、まあ、ずっと使い続けたのが、まあ、良かった。それは良かったですね。辛抱強いところが良かったわけですよね。まあ、だから吉野監督のこれは一つ功績の一つだと思いますけどね。うん、去年のシーズンスタートするときに岡本が成長するかどうかが鍵になるって、うん、多分森本さんおっしゃってたと思うんですけど、本当にすごいいい成長をして、そうですね。で今回 ね、インタビューして知ったんですけどね、彼去年の9月に試合中に右手の親指にデッドボール受けてたんですけど、うん、あれ実は骨折してて親指の骨が剥がれてたんですって。でもそれでもそのまま試合に出続け、うん、最後まで続けたと、うん、でそれ何でかって言ったらね、やっぱ2軍にいた時にね、ある先輩選手にね、うん、怪我で休むのが一番プロ野球選手にとって恥ずかしいことだと、はい、うん、やっぱり休めばポジションが取られるし、ね、出続けないとポジションっていうのは奪えないんだということを、うん、ある選手から言われてね、うん、それがやっぱり大きかったというふうに、はい、まあ、インタビューでは答えてるんですけどもね、うん、やっぱり、まあ、かつての4番である松井秀喜にしてもそうですけども、はい、やっぱりこう打つ打たないはもちろんなんですけど、やっぱり試合に出続ける、うん、はい、怪我に強いということももちろん条件ですし、うん、何があっても試合に出続けるっていうのは、はい、やっぱり手法の一つの条件だし、出続けるということは、まあ、成績もついてくるということですから、そういうことが、まあ、から22歳でもう早くもそういう、はい、うん、まあ、意識を持っているということは、まあ、ジャイアンツにとっては一つ大きいなというふうには思いましたね。まあ、この先ね、まあ、まだ始まったばっかりですから、うん、まあ、だんだん広島も上がってきてるし、そうですね、どうなるか分かりませんけども、まあ、こんな感じで岡本選手にもね、うん、頑張っていただいて、そしてジャイアンツのこの先も ね、 そうですね、楽しみに見ていきたいと思います。はいはい、さあ続いての話題ですが、令和になりましたが、ここであえて昭和について語ってくださっている方がいます。泉麻子さんが令和に残したい昭和ということでいろいろなものを挙げてくださってるんですよね。そうなんですね、10個ぐらい挙げてくれてるんですけどね、はいはい、まあ、その平成30年あったんですけど、うん、なんとなく今の日本の形ってやっぱり昭和の時代にできたっていうような基礎って言いますかね、はい、そうですね、高度経済成長があってっていう、その時に、ね、いろいろできてますね、町づくりとかですね、はい、でまあその令和になってもその根付いてるね、はい、ものはその残したいですね、うん、っていうのをその泉さんがその偏見とですね、はいはい、偏見でですね、はい、選んでくれたんですが、はい、一つはなるほどと思ったんですけど、うん、銀座のその和光、はい、時計台ありますよね、はいはい、僕はじゃなんとなく普通の風景に溶け込んでるんですけども、確かにいい建物絵になるって言いますかね。そうですよね、あそこでもし写真を撮るとしたら絶対和光は入れたいなって感じがありますもんね。あれがなくなったらやっぱり銀座はい、のなんかイメージ変わっちゃうような気がするんですよね。あれがあるからその日本のこう古き良きものも残してるっていうようなうん、うん、あるしザ・銀座っていうね、そうですよね、絵になる時はあそこっていう、はい、でこれはやっぱり一つ残したいなっていう、うん、なるほどなという気があったんですね、はい、賛成です、はい、賛成です、はい、もう一個はね、あそうかと思ったんですけども、うん、文庫本を残したいっていうんですよね、はい、でもう今なんだろう、電子書籍っていうんですかね、うん、どんどんそうですね変わってるじゃないですか、はい、だから本はなかなか売れないっていうね、活字が売れない、またそっち側に移動してるんですけども、泉さん言うにはやっぱり電車の中とかね、はい、そこで読むのにやっぱり
こっちは便利だって言うんですよね。そう、文字を大きくしたり、はい、食ったり、あのパソコン上とかね、はい、モバイルやるよりか紙をピッピッてやった方が持ち運びもいいし、はい、確かにね、ポケットに入れるとかね、 ズボンとかね、はい、あのカバンに入れるっていう一冊ポッとあれば、ね、ポケット文庫みたいな感じでありましたもんね。これは確かにね、その言われてみてなるほどなと。いや、やっぱりその紙で見るっていうのが、うん、いいですよね。いろんなデータとかも出すんですけど、結局はそれをプリントアウトして紙として見た方がやっぱり分かりやすいですもんね。頭に入ってこないですね。そうなんですよね、うん、やっぱあと目が疲れますよ、はい、ずっと見てるとね。そうですね、うん、はい、これもちょっと賛成です。うん、賛成。はい、はい、あとですね、宮古昆布もう大好きです。あのちょっと酸っぱいような、はい、しょっぱいような、あのもう大好きです。もう他にないさ、味が。そうそう、こんな袋売ってる時いつも買おうかなって迷いますもんね。確かにこれ子供でも食べてましたよね。食べてました。でなんとなくちょっとこう、あの年寄り臭い感じはしたんですよ、ちっちゃい頃、うんうん、こんなおばあちゃんみたいに食べっちゃって思ったら、食べてるめっちゃ美味しくねって、ね、いや他に貝がないじゃないですか。貝がないですね。これ類似品ってないんですよね。あの酸味と、うん、っていうね、なんかあのね、なんか謎の魔法のパウダーって書いてありますけど、あの白い粉がね、あれが何なんですか。あれが美味しいですね。あれが美味しいですね。化学調味料なのかなみたいな魔法のパウダーがね、あれ美味しいですよね。よく考えたらこれなくなってもおかしくないな気がするんですよ、別に、はい、そうですね、必需品じゃないしね。でもなんかね、思い出したように食べたくなるんですよね、宮古昆布って。そうなんですよね。これがだから平成の30年間も残ってくれたんで、うん、令和の時代も残ってほしいなというね。もうこれもうね、一押しです。この賛成ですね。賛成です。でも泉さんがこれおすすめするまで、僕もすっかり宮古昆布のことは頭からなくなってましたけど、うん、こうやって改めて、うん、買って帰ろうかなと思うでしょ。なりますよね。そう、私も不思議ですよ、ね、私もちょっと今考えましたもん、ね、でこの味が浮かびますよね。はい、そう、あ、ちょっとこう飲んで口の中がじわっとするような感じで、ね、そう、はい、わかります。あとニクスなんですけど、あのマジックインキってわかりますか。はい、あのハテナマークついてるやつ、はい、ハテナマークがついて、そうそう、なんかこう液、あの要はマジックインキが減ったのが分かるみたいな、瓶の中ない、ね、中ない。確かにあれも類似品ってないんですよね、うん、はい、そうですよね。別に今もっとスマートになってもいいじゃないですか、そのあんな太い必要もないですね、はい、だけどこの太さですよね、太いままですもんね。だしこっちがしっくりくるし、ね、はい、なんていうかな、存在感っていうのかな、これ。そうですね、で、うん、なんかこう書くときのもうなんか形が出来上がってるというか、あのマジックインキで書くっていうね、うんうん、あの太さで書くやり方がなんか手に残っちゃってる感じありますよね。で、必ず小学校のとき大体これみんな使ってるっていうね、その文化祭っても学芸会ってるんですかね、ああいうときも模造紙に書いたりとかね、模造紙ね、模造紙、模造紙これもやっぱ残したいと。はい、あと、あ、そうか、そういうもんなのかと思ったのは、うん、東京の形っていうのは昭和の時代にできたらしいんですが、私鉄がね、はい、沿線がずっと東京に乗り入れるっていうんですかね、うん、西武線だ、はい、小田急線だ、まあ、新宿やなんか渋谷とかね、はい、京王線、東武線もありますね、うん、その駅の駅にですね、立ち食いそばがあるって言うんですよ。はい、立ち食いそばありますよね。で、この立ち食いそばっていうのもやっぱり残したいって、はい、確かにね、そのそう、小田急沿線だと箱根そばだし、うん、あのなんだっけ、東急だと渋そば、渋そばありますね、だし、ね、うん、ありますもんね、そういう必ず。で、これはつまりそのサラリーマンが会社に行く時とかね、うん、はい、学生さんがまあ家に帰る前か分かりませんけども、ね、はい、駅に付き物というんですかね、はい、その東京に人がガーッと集まってきて、はい、そこの一極集中に郊外にどんどんどんこう電車が広がっていって、そこにみんなが郊外、あの、うん、なんていうかな、住宅街っていうんですかね、新興地っていうんですかね、はい、そこに人が住んでるっていう、この形もやっぱり昭和時代に多分作られたんだと思うんですね、街づくりっていうんですかね、はい、その一つの形が、その泉さんが言うには、うん、その立ち食いそばじゃないかと、はい、これもなんとなくその通りだなと、うん、そう本当にこう沿線ごとにこうありますもんね、うん、京急とかも美味しいですよね、うん、はい、で僕は、ね、一番納得したのはね、うん、テレビ番組で、あの年末年始の行く年来る年、はい、これはどうしても残してほしいって言うんですよ、はい、もう私もこれを読んで最後の行く年来る年、これ絶対残してほしいと思いました。これ一番思いました。僕もそう思った、はい、これね、そうですよね、あの12時、まあ、11時50何分がカーンって、うん、NHK の紅白終わって45分ぐらいかな、紅白でどっちが勝ったかなって確認をして、で大体白が勝つんですけど、でその後に
ゴーンって場面が切り替わって雪国で、そう真っ暗なところにかがり火があって、はい、雪がちらちら降ってる時に初詣にちょっとそうですよ ね、マイルスたちがちょっとじわじわ集まり始めると、はい、この雰囲気をやっぱ行く年来る年じゃないと味わえない。そうですよね。昔は全曲やってたんですよ。やってましたね。途中から民放変わっちゃったんですけども、うん、やっぱこの文化っていうのはやっぱ ね、 そうですね、あの泉さんが昭和文化遺産って言ってるんですけど、はいはい、確かにこれ世界遺産なことが分かりませんけど本当にいいですよね、うん、この行く年来る年はやっぱ残したいっていうのはね、はい、ぜひ令和でも。あの12月に永平寺に行ったことがあったんですよ、はい、でそれで今年行く年来る年で永平寺やるといいねなんて言ったら本当にやって、でみんなでその時に行った仲間で LINE で出た、うん、出た出たみたいな感じでやったんですよね。だからそれ結構楽しみというか、うん、今回はどこの寺社が取り上げられるのかなって、はいはい、自分の出身の町も結構有名なお寺があったんで、今年こそはそこは出るかもみたいな、なんかいろいろと考えながら、ああまた今年も出なかったとかね。改まってじっくり見ることも少なくなっては来てますけど、はい、なんかまあ刷り込まれてるものがありますね、うん、なんとなくね。今ね、刷り込みっていう話だったんですけど、うん、その昭和っていうのはおそらくみんなが共通の思いを持てる歌だとか、はい、文化だとか、うんね、食べ物とかってあったと思うんですよ、はい、だからあってみんなが、うん浮かべる、うん、あのものを語れるっていう文化が昭和だったんじゃないか、はい、まあ平成ももちろんあるんですけど、はい、なんとなく個人がバラバラの ね、 その、はい、ヒット曲だって子供から年寄りのヒット曲ってそのないわけであって、うん、昭和の方がみんなが知ってる歌だとか、みんなが知ってる、ね、はい、みんなが知ってる番組とかね、はい、ということの凝縮なんじゃないかと思うんですよ、うん、今のね、その都昆布にしろ、はい、そのマジックインクにしろ、はいはい、だからこそ残したいっていうね、うんことだと思うんです。ですね。はい。年来る年はなんかあれを見ないと年が越せない感じがありますからね。うん、残してほしい昭和についてお話しさせていただきました。はい、さあそれでは最後の話題ですが、先ほど野球の話題出ましたけれども、今度は高校野球からです。大船渡の佐々木投手。まあまさにね、はい、令和の怪物候補で、はい、もう筆頭格ですけどもね。今日たまたまちょうど今日ですね、うん、はい、春季高校野球の岩手大会、はい、沿岸南地区予選というのが始まりまして、はい、今日まあ佐々木投手のいる大船渡高校は初戦を迎えてですね、17対2で5回コールド勝ち、した、まあ、はい、あの春の大会というのはまあ夏の甲子園につながるですね、夏の県予選のまあシードを決める大会なので、そうそう、まあ、直接 ね、はい、あの甲子園にはつながらないんですけども、はい、ただその佐々木投手のいる大船渡高校がですね、果たしてその夏の甲子園に出てですね、はい、そのまあ、全国の野球ファンの前でその163キロをこう投げればですね、またこうプロ野球に進んだ時にですね、それが一つ看板になるわけですから、まあこの大事な試金石になる大会だと思うんですよね。見たいですよね、やっぱね、結構かっこいいから見たいですね、うん、で今日はね、3回1安打無失点、毎回の4三振だったんですけど、肝心の期待されたスピードはですね、今日あの日本の球団1球団メジャー4球団のスカウトが、はい、ネット裏に来てたみたいなんですけども、はい、ストレートのマックスはもう今日140キロ止まりだったんです。うーん、そうなんですか。遅いね、はい、うん、遅いね、163キロ、うん、そうですよね、から考えると ね、 ね、あのただまあ夏の大会見据えた時にですね、うん、やっぱり毎回最初からですね、まあ、ですね、160キロ投げてたらですね、持たないし、2回戦ですもんね、まだね、まあ、ある程度こう抑えてコントロール重視で、うん、イニングを稼ぐっていう、まあ、投球も当然覚えていかなくちゃいけなくて、うん、まあ、もしかしたらそれを今ちょっとやってるのかな、うん、それにしてはちょっと140キロっていうのはだいぶ抑え気味だけど、逆に言えばそれで4三振取ってるっていうことは、そういうこと、まあ、コントロールが良くてボールが切れてるっていう、はい、まあ、一つ、はい、裏返しになるかなという気はしますね、はい、で以前もここでお話ししましたけども、やっぱり佐々木投手はですね、まあ、今の高校生の中ではズバ抜けていて、はい、巨人のスカウト部長なんか今すぐプロ野球に入っても3本指に入るっていうぐらい、まあ、素質の高い投手ですけども、じゃあそれがそのまま甲子園に出れるかといえば、これがまた、まあ、チームそうなんですよね、一人だけじゃ無理だよ ね、 そうで、去年の、まあ、今年の選抜につながる去年の秋の大会も、まあ、準決勝で5対7で敗れていて、はい、去年の夏の大会も大船渡高校は3回戦で
負けてるんですよね。で岩手県は、まあ、大谷菊池雄星選手が出た花巻東とですね、はい、盛岡大付属という、まあ、はい、私立の強豪校が、ね、そうですね、はい、ツートップがいますから、はい、まあ、彼らに、予選で勝って、まあ、初めてその甲子園の道が見えてくるということなんですよね。でも甲子園にまだ結局出てないわけじゃないですか、うん、で、まあ、もちろん1、2年生、2年生だったという部分があると思うんですけど、それでもこうやって沿岸南地区予選とかで、うん、はい、あのスカウトが行くっていうのは本当に期待されてるってことですよね。初めてでしょう。そうですよね。南地区予選に今日は1000人の観客が集まって、はい、すごい立ち見のお客さんもいたらしいですけど。本当ですか。いやでも確かに見たいなと思います。多分今までなかったでしょうね。そうでしょうね。でそもそもこれなんで彼がねその163キロも投げられるのかっていう、はい、まあ、肉体の秘密っていうことで、はい、ちょっといろいろなスカウトに聞いてみたのが、まあ、この記事なんですけどもね。一つね、あのセリーグのベテランスカウトに聞いた、まあ、そのベテランスカウトが、まあ、古くは江川さんから見てるような、はい、キャリアのある、ね、うん、スカウトなんですけど、やっぱりね、そのベテランスカウトに言わせると江川さん、松坂、ダルビッシュ、うん、ね、共通する点が一つあるんですって、はい、それはね、地肩の強さ、うん、まあ、よく言うじゃないですか、地肩が強いとか、うん、はい、でそれどうやって見るかっていうと、練習始めの時に、まあ、軽いキャッチボールからだんだん始めてって、うん、まあ、どんどんスピード上げていくんですけども、はい、江川さんも松坂もダルビッシュもあとこの佐々木君も、うん、キャッチボールの初球からいきなりものすごいボールを投げれるんですって。でそれがこのスカウトのいわゆる地肩の強さで、はいはい、これはもう、訓練してできるもんじゃないと。でこれがまず一つスピードボールをね、はい、投げる一つの、まあ、秘密だと。肩を温めなくていいんだ。そう、ね、そう、逆になんか心配になっちゃうっていうかね。昔のカトリみたいだね。カトリ懐かしいですね。古いですね。それともう一つね、脚力。やっぱりピッチャーは上半身だけじゃなくて下半身を使って、ね、そうですね、うん、はい、で佐々木選手って189センチ81キロあるんですけど、足がものすごい速いんですって。でこの前その U18 のね高校代表合宿にこのスカートも見に行ったらしいんですけども、はい、こうアップを始めてね何人か一組でダッシュするらしいんですけど、うん、常にぶっちぎりでトップなんですって。うん、そうなんですか。で189センチもあるとねなんとなく普通はそんなに足の速いイメージがないですけども、彼はすごいその足も速くて、足が速いっていうことは、まあ、下半身がしっかりしてて、しかもバネがあるということですから、うん、その下半身の力をうまくボールに伝えることができて、それがまあ球速を一つ生んでいない、うん、で考えてみたら大谷選手もですね、うん、193センチから、はい、で彼も足が非常に速いですよ ね、うん、でまあスカウトの中にはその高校時代の大谷選手と比べるとはるかに佐々木の方が現時点では数段上だというふうに言うスカウトが多いんですよね。だから、まあ、ますます楽しみ。これ江川さんと一緒で、うん、フォームがすごいゆっくりなんですよね。あ、そうなんですか。ゆったりしててドーンとくるから、多分バッターは感覚を持ちね、なんか違っちゃうっていうかね、うん、突然速い球来る感じですよ ね、 そういう感じなんですね。だとやっぱり一つ特筆すべきは肘の使い方がものすごい柔らかい、うん、あ、そうなるとさ、うん、なんかこう絶対よ、なんかね、みんな昔はね、シートしますもんね。ヤクルトの伊藤智也選手も、うん、すごい肘の使い方が柔らかかったですけども、うん、まあちょっと故障と表裏一体みたいなところはありますけどもね。だから、まあ、前もここで話しましたが、じゃあ甲子園に行ってね、うん、その去年 の、 その吉田投手みたいにですね、はいはい、決勝までに行ってね連投でいい形でね、っていうのが、まあ、果たしていいのかどうかっていうこともありますし、はい、うん、難しいところではありますけども、ただ、うん、プロでさらにその先のメジャーみたいなことまでこう考えるとですね、やっぱり甲子園に出て多少、まあ、故障しない程度に多少はやっぱり厳しいね、うん、はい、長いイニングを投げる、ね、勝つための投球をする、はい、時にはまあ連投もするというようなことを、まあ、した方が、はい、その先のことを考えると、ね、もしかしたらそれもプラスになることもあるんじゃないかなという気はしますけど、はい、なんかいずれにしろ、まあ、
現時点では彼はまあプロ野球メジャー目標にはしてるでしょうけども、多分今は仲間と一緒に甲子園に出るのが最大の目標でしょうからね。本当にこう全国で見たいですよね、うん、そうですね、はい、佐々木投手ですね、楽しみにしたいと思います。ぜひ甲子園に出てきてほしいなという感じですね、はい、ということで、令和最初の、こちらの番組ですが4つの話題についてお話しさせていただきました、来週は皆様日常の、ね、生活がまたスタートしますので、ぜひ日刊ゲーナーとともにお過ごしいただければと思います。今週この辺で失礼いたします。ありがとうございました。